がサンクルフレッシュバー
なんかお聞き苦しいとこちょっとあったけど気にしない。気のせいだね、気のせいだね、気のせいだね、気のせいだね。お前の気のせい、気のせい。そうそう、気のせいだ。ということでですね、皆さんこんばんは。ちょっと坊主です。はい、坊主です。はい。ですね、我々ですね、いつもBOØWZ っていうバンドでボーイのコピーやってたんですけど、今日たまたまベースの方が今日出なくて、急遽小樽からスーパーベーシストを助っ人を入れて今日は初めてやるんですけど、今日ね小樽の人だから全然道分かんなくて、全然ここに着くまでかなり迷子になっちゃってね、大変だったんですけどね。でそんな感じで今日はBOØWZという名前でやらせていただきますんで、今日は皆さん最後まで盛り上がっていきましょう。よろしくお願いします。そして今日もう一人小樽から先ほどね、パピーポピーなんだっけ、パピーポピーパピーちょっと言ってパピーポイプ、パピーポイプ、言えてる。パピーポイプのちょっとパピーポイプのはい、さっき頑張ってましたね。みゆきちゃん、そう娼婦って娼婦みゆきちゃんが1曲参加していただいて、ボーイではね珍しいんですよね、マニアックなサックスが入る曲っていうのは。もう初期の頃のマニアな人は知ってる。負けるもん勝ちしか間違ったらどうすんので、
でこれ1曲やりたいと思います。はい、みゆきさんよろしくお願いします。それでは聴いてください。ごめんごめん、ありがとう。サクソみゆきちゃんでした。大きな拍手をありがとう。勝負ってどういうなんだかんだでね、みゆきちゃんのサックスも入れていつもとはちょっと違う雰囲気でやってどうですか？疲れたね。疲れた。飲むかい？あ、いいね。いきますか。じゃあですね、時間ないんでどんどんいきます。M じゃないです。あ、
そうですね。いや、年だから疲れてるんだって。「
忘れたのもいけるいける真面目にやってくださいオレックスマリオネットおっしゃまだ帰んないでよ。もうちょっと付き合って。いやいやヘルプとはいえさ、最後まで付き合ってよ。ね、せっかくおったら楽器したんだからさ。ね、じゃあね、いやもうちょっとなんで付き合ってください。じゃあね、ここでしたらね、せっかくだから帰んないようにメンバー紹介しておきますね。じゃあベース紹介しますね。何これ何これかわいい音です。小樽のスーパーベーシストです。よしそしてですね、今日はですね、いつもとはちょっと違うなんかね、小細工っつったらあれだけどいろんなちょっと小技を使って今日は頑張ってます。ドラムスせいさん。
してですね、我々のリーダーであり、こよなく布袋様を愛する、リーダーでありますね、ギターなんですけど、そのこよなく愛する布袋様からなんとね、つい最近ね、すごいびっくりしたんですよ。なんと直々にピックがですはいもらっちゃったんですよ、輸送で。すごいなと思ってね、すっごいもうすごいなと思って。でもね、俺だって負けてないんですよ、実は。言ってない負けてないですよ。実はこのねグローブ、実はです、Amazon で買いました。送ってこなかったAmazon から送ってきた。こんな感じですね。ボーカルでジンです。ありがとうございます。残り2曲なんで、皆さん思いっきり騒ごうぜ。これ行くぜ。 No New York So I will say
最後の曲です。OK only you。信じて I want to 幸せにしたい愛が俺を抱きしめたお前はいつも笑ってる俺の横の